全国の皆さん、おはようございます。知床ダーさんチャンネルです。今日はですね、ここ屈斜路湖でトラウトをしちゃいますけど、ちょっと風が強いですね。最後までご視聴よろしくお願いします。すごいいい雰囲気。来た来たよいしょ。うぐいかなんだ、うぐいだ、うぐいだ。綺麗な動きだ。よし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 。はいはいはい。Hey, thank you. Hey, thank you. 厳しいな。
だ。ふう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 。雨だな、雨。雨雨。よし。ふう。雨だ。いい雨だ、いい雨。ふうふう。よっしゃー。ナイス雨。来た。ふうふう。ナイス雨だ。はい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 。ナイス雨だ。はいはいはい。どこまで泳いでく。よしよしよし。ふう。ちょっと待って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 くれ。測らせてくれ。50、55、55。よし。Thank you Thank you Thank you。 よいしょ。よしよしよし。ありがとね。ありがとう。じゃあねー。ありがとう。うふー。最高。開始早々だ。うれしい。では皆さんお疲れ様でした。今日はね、朝すごい風強くて、そこからちょっと場所移ったりしたんですけれども、雨マス1本、最高の一日でした。またね、来たいと思いますので、よろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。じゃあね、またね、バイバイ。